どれどれ拠点は、なんかゲートができてる。ゲートどうしようかと思って、ちょっと置いただけです、それ。真ん中、でもメインじゃないよね、これは。うわ、上に。そう、ちょっと。お猿ちゃんどうしようか、ちょっといろいろ置いてみたいから、ちょっとここ置いとこうか。すごい。お、かわいいね。動物園ちゃうわ。癒しの場にしようと思って。あ、かわいいね。はいはいはい。なんかおんのとこ、あ、あれか。そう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 、エコなんとかってやつ、うん、そうそうそう。今ちょっとここに博物館にしようと思って、この中。ほんとだ、すげえ。これは何だろう。あ、これちっちゃいやつか。あ、これ机がいるやつや。ちょっと下に置こう。ディメトロドンか。あ、これはヘビだ。おお。あ、カエル、ここ湿地帯コーナー。それ下に置いちゃった。これヘビじゃん。うん、そう。これも湿地帯だ。うん。あとこれはブラッドマザー。おお。何しよっかね。何をしに行きます、今日は。ちょっとギガノドデモ持ってこようかな。あれ、もう趣味でテイムを始める。もう趣味テイムだから、もう。趣味テイムってねえ、どうも。かわいい、かわいい、いいね。だからいろいろ出そう。ちょっと遅いスピード。誰が、よしよしよし。これ猿か、普通の。あの子見つからなかったんですよね。うろうろしとっても可愛い子、トビネズミ。あ、トビネズミ？うん。マジ？うん。見つけたよ。どっかで見たような気すんだけどな。あ、ほんまですか？うん。あれ。猿じゃなければの話だけど。ああ、そっか。はい。猿だったらごめんね。うん。そうだよ。強いタピアラ。あ、そっか、タピアラがいるんだった。うわ、すげえな、あれ。やっぱりなかなかあれだね。ちゃう、ちゃう。あ、えらい子ちゃん、えらい子ちゃん、えらい子ちゃん、はまってる、はまってる、はまってる。あ、死ぬかも、私。死ぬぞ、これは。え？どこで？死体です。そう。ほんと。死体どこだろう？どこだろこれ。死ぬな、これは。死ぬの？ちょっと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 。どの辺？拠点から近いとこ？拠点から近い。あ、死んじゃった。ああ、ほんとだ。アルファスピノ？うん。なんか乗ってったの？はい、あの子です。ポイズンなんとか。プテラ？そうです、そうです。どの辺だろう、湿地帯の。湿地帯のこれは55、縦55の70ぐらいですね、今これ。ああ、あれだ、アルファスピノ、いた。あ、いました？うん。プテラがおらんな。プテラちゃん飛んでったかな。あ、いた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 。あー、よかったよかった。ついてこい。あ、プテラ寝てる。え、寝てる？あれ。クマさん、クマさん。やべ、俺も寝るかもしれん。あー、俺も、やべ、これブラッドマザーやばいな。あ、そうなんですよ。ブラッドマザー近づいたら。そう、手、気絶入れられる。そうなんです、何もできなくなっちゃう。よし、倒すしかねえのか。倒すしかねえけど、倒せるかっていう問題だな、これ。倒せます？わからん。ブラッドマザー寝たんじゃねえか。そう、おうおう、食べやらさんで。ちょ、レックスかなんか乗ってきた方がいいかもな。ワイバン乗ってますけど。あ、ワイバン、あ、そう、ワイバンでいいや。これ寝てるな、多分。あ、ブラッドマザー寝てるわ。あれ、生きてるよな、まだ。あ、生きてるわ、体力半分で生きてる。来て、ワイバンでブラッドマザー食っちゃった方がいいかも。あちゃあちゃ、向きあちゃ、こっちこっち。
アルファスピノとかもいるし。あ、来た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 。来た来た来た。この下、このブラッドマザーの下に埋もれてるカテラが。ブラッドマザーは殺しちゃっていいか。うん、いいよ。降りれば？降りれば？降りる。うわ。かなり気絶入っちゃってるから、水色のあれがあれば、一発で回復するわ。あれ？どこ行った？どこ行った？どこに行くのこれ。なんかどこ飛んでったよ。持ってっかな。水色、青ならあるけど。水色なんだよね。アルファスピナとかやったら出てこないかな。あ、こんなとこにもブラスバナナがいた。飛んでいけるかな。よし。タピアラ超便利だわ。アルファスピノもテーム入った。あ、ほんまテームしちゃいますこれ。いや、いいよ食べちゃっても。クモってさ、テームできんのかな。緑のクモですか。そう。よいしょ。あ、これ入んないんだ、この雲。あ、手に入れないですか。うん、手も入んないわ。上がんないそもそも。起きた。起きました。あ、やっべ、タピアラも呼んじった。いけるな。いけるかな。あ、いけるいける。一回帰る。いきます。うん、あったありました。はい、帰ってきました。ありがとうございます。あ、うんこ落ちてきた。なんで裸なのよ。あそこにじゃ荷物あったのかな。多分荷物、荷物あってんの感じしないけどな。あそこに俺がさっき寝かしたやつどこ行ったかな。あ、いた。いけるかな。来た。お、小泉さん捕まえたよ。タピガラ？ギガノト？小泉さんにプレゼントしに行こう。わかった。家で待ってる。うん、待って。うん。これ手見れれんじゃねえかな、こいつも。お、なんやろ。小泉さんっぽい。どういうこと？待ってようか。見た目で決めましたみたいな。緑でこう若くていいか。あ何をあえいでんのさ。一人で。あ、ちょっと帰ってきたよ。あ、ありがとう。ちょっと待ってくださいね。はい。変なことしてしまって。どうぞ。ちょっと待って。好きでしょこういうの。うん、うわ、好きでしょ。いやー、ちょっとペロペロしてるけど。好きでしょ、こういうの。ほら。乗れる？これ。アサドルがいるか。サドル、あ、サドル、あ、そう。ほんとだ。何のサドルやろ。何のサドル？何のサドル？ SA とかになっちゃってるし。そう、SA になっとるから、なんていう名前かな、この子。ラオなんとかっていう子だな。ラオなんとか。そう。ラオピス。ラ。クロタロイデズ。ラオ。うん。あ、でも、この中にはないんか。普通のやつかな。普通のヘビなんてないもんだって。あ、そっか。うん。普通の世界にはいないんですか。普通の世界にはヘビいるけど、ヘビテームできないもん。あ、そっか。普通の世界では。ほんまや、ラオピ。でもどこにサドルがあるんや、そんな。どれだろうね。ねえ、サドルつけろってことはサドルつけたらいい。え、ヘビっての、え、ヘビってないよね、そもそも。わかりません。わかりませんね。え、お前どうやって乗れんの？乗れないですよね。どうやって乗ったらいいんだろう。せっかく連れてきたのに。乗りたかったな。結構コエピーさん好きだと思ったのに、これ。乗りたかったけど、ダメだな。おかしいですね。おかしいですね、本当に。すげえバランスしてな、この人の体。え？
かアニメ体型だ。アニメ体型。頭大きすぎるでしょこれ。じゃあコエピーさんそれで検索してもらってる間にタピアラ探してこよう。うん、ああ行ってらっしゃい。テイムさせろ俺に。どんだけテイムすぎ。テイムが生きがいやね。そう。飼いならすってさなんかもう良くない？飼いならすってもうなんかいい響きだよね。うんうん、いい響きかな。自分の。何でも飼いならしさないと思う。普通に検索してもなかったんですよね、この変な名前。ない。ねえ。うん、あのドキュメントにも載ってない。ドキュメントにもないとなるとな、乗れないのかな。乗れないんですかね。どうなんだろう。ライトニングタピアラおりますけど。ライトニングタピアラ。ライトニングでも、あ、ポイズもいる。全部入れますね、確か。入る。ポイズもいるけど、ね、300何レベルか。ちょっと低いんだよね。その子にするか？うん。ライトニングじゃなくて、緑もいるよ、ポイズン。あ、じゃあポイズンの方がいいですかね。ポイズンの方がいい？ 340 レベルなんですけど、いいですか？どっちが強いですか？ポイズン、ポイズン。さとこ。虫が来てる、虫が。なんか、めっちゃ近くでなんか嫌な音すんだよね。さっさと終わらそう。来た。帰るよ。あ、はい、早いですね。出てこないですね、でもこの中に。じゃあ乗れないのか。かもしれないです。ああ。絶対コピーとそれにまたぎたいと思ったのにな。乗らし欲しかったけど。ね。この股間に。いや、やめとこう。え？なんで？なおかだぜ。途中まで行かけた。乗れないのか、残念だな。乗れなかった。コヨピーさんにぴったりだと思ったのに。残念。ね、先っぽいい感じでしょ、だってそれ。先っぽいい感じ。まあ先っぽがいい感じだと思う。そうでしょ。どっちの先っぽもいい感じだからね、それ。気分によってほら変えれんじゃん。そうかな。今日は頭にしようかなとか。何の話。そうペロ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 しすぎやろ。はい、帰りなさい。お、そういいじゃん、ほらそこペロペロしてくれんだよこれ。ペロペロペロこうやって。あいいね、あいいね、あいいね、あいいねって、あいいねって、あいいね、いいねって。肩叩きみたいになった気がする。いいね、いいね、いい感じ、いい感じ。ケツ舐めてもらえる。ケツ509レベルか。あ、俺のより高いんじゃねこれ。ほんまですね。高あがまだ上げてないですか。全然1個も上げてない。気持ち悪いなこいつ。そう、めっちゃ気持ち悪いんですよ。どこに置く？あの中に入れとく、温室に。いや、そこは絶対嫌。癒しの場にするのに。小指さんが小指さん拒絶したわ。さすがの小指さんもかわいそうにね。これもでもなんか気絶入れれそうだよね、このヘビ。まあヘビってでももともと気絶入れれるからね。普通のやつも気絶値上がるもんね、あいつも。肩に乗せといたらパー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 やって。ああ、なるほどね。やってくれるかもしれんかなぁ、ピックアップして。うん、やってくれるかも。持ち歩いとこか。せっかく雑誌さんがついてきてくれたし、よし。え、肩、私、なんかすごいことになってません？そう、でかいんだよね。ねえ、いや、メデューサみたい。そうそう、メデューサみたいになっちゃった。メデューサみたいになってますけど。これ、
まあ、いっか。それで。これでいこう。これで。それでいくろ。これでいこう。変なもん買いはったな。誰が連れて帰ってきてくれた。しかも結構でかいっていうね。もうちょっと可愛らしく追ってくれるかと思ったら違った。結構邪魔っていうね。うん、だいぶ邪魔だ。すいません。まあ、あの橋とか抜いててください、橋とかに。ほら、もうこのほら、拠点のこの横とかでさ、あ、洞窟の中とかに入れとけば。そう、かわいそう。扱いよ。ほら、ほら、ここもほら、道路もいるし、ちょうど入んじゃないここ、綺麗と。あ、入るかな。まっすぐ。投げてみるよ、ほな。うん。うん。あ、ちょっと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 、ほら、蛇といえばやっぱ洞窟じゃない？あー、そっかそっか。なかなか死なないでしょ、うん、これ。てか、ここに敵来ないもんだって、そもそも。あ、そっか。そう。投げてくね。でか。よしよしよし。うわぁ、こんなんいたらもう、やばいよね、入って。いやいや、絶対。俺、そっと出るわ。うん。見なかったことにする。これ、コナンエグザイルじゃん、もう。うん。別ゲーになってるわ。